振り込み詐欺については一時期減ってきたんですけども、また増えている。これは特殊詐欺も含みますけれども、最近の統計だとこの辺です。一時期減ったんです、この辺はまあ対策が進み、ある程度手口が知れ渡り減ったというふうにも考えられるんですけども、また新たな手口が出ることで増え始めています。そして被害額がここで500億を超えたというのが一つのニュースなんです。500億、先ほど言いましたように窃盗の中の空き巣被害よりも多いです。窃盗全体で見ても800億くらいの被害なので、窃盗に迫るくらいの被害です。そうですね、1件あたり400万くらいの被害があります。数とそれから被害総額と割るとですね、万引きの被害とかが数としては多いです。でもそれが1000円2000円の被害だとすれば、この振り込み詐欺は1件あたり400万くらいが被害額の平均ということになります。大きいんですね。さて、被害者の状況について今度は見ていきます。統計に現れている数だけでも年間1万4000人くらいとなります。1万4000人かなり多いですね。ちょっとずれますけど、殺人の被害って言っても1000件くらいなんですね。比較にならないですけどね。で、実はその被害に遭った人以外に、それを届けた人以外に、被害に遭ったけど届けないでいる人がいるんじゃないか、そういう想像ができますね。で、これを案数と呼んでいます。で、これまで入れると2万5000人近くいるんじゃないかというふうに推測できます。案数をどうやって測るかは難しいです。一般の被害調査などをしてみて、どれくらいの人が被害に遭っているかということを測定しないといけません。例えばここで調査票を配って、実は警察には届けてないけども被害に遭った経験がありますかというような調査をして、そのパーセントを掛け合わせるみたいなやり方をしないと分かりませんね。で、その調査をやったからといって、いや正直には答えたくないなって思うかもしれませんね。ですので少なく見積もっても2万5000人くらいだというのが2、3年前の統計ということになります。被害者が受ける被害はいろいろあります。一番大きいのはもちろん金銭的な被害ですね。それはそうですね、300万、400万、500万を振り込んでしまった。ほとんど戻ってきません。この被害が大きいですね。でもそれだけではなくて、精神的な被害とか、さらには被害回復が簡単でないということの手間暇、それから被害に遭ったことを家族などから責められる場合がある。そして被害者が大変だということがあまり知られてなくて、むしろ一般的には騙された方に落ち度があるんじゃないの、こんな電話で気づかない方がおかしいんじゃないの、注意していれば騙されないはずなんだけど、私なんか絶対大丈夫なのに、という周囲の目線がありますね。そうであればあるほど被害に遭った人は苦しみますね。そんなことが、被害者の話などを聞くことで、それを通じて私も知ることがあり、なるほど、ではどうしたらいいんだろうというようなことをずっと考えてきました。これは2011年くらいですかね、一般の被害調査をやったときの結果です。振り込み詐欺だけではなくて、こんな被害がありましたかというのを一般の人たちを対象に調査を行いました。で、その中で、一問、昨年自身やその家族が振り込み詐欺の電話を受けたことがありますかという問いを入れました。結果、1割くらいがはいという返事です。そうですね、電話を受けたことがありますかというふうにここで聞くと、1割くらいの人が手を挙げるかもしれませんね。あ、今挙げなくていいです、ね、電話だけなら受けたことあるかも、そんなのでも切ったけど。ところが振り込み詐欺の電話を受けても対応として相手の言う通りに行動したという人が、その中のさらに、
1割近く、まあ、だから100分の1くらいです。数としてはごくわずかですが、そういう統計があります。で、問題はですね、じゃあその相手の言う通り、相手の言う通りに行動したっていうのがどこまでかは分かりません。この調査だけでは途中まで信じていたけど途中でやめた場合もあるかもしれない、あるいは最後まで振り込んでしまった場合もあるかもしれない、あるいはお金を渡してしまった場合もあるかもしれない、そこまでは分かりませんけれども、いずれにしろ相手の言う通りにしたんですという回答者を調べると、これという特徴がないんですね。それは性格面とかそういう意味ですが、心理的な特徴とか、むしろ属性と言いますけども、性別とか年齢、それで見ると女性の方がやや多い。年齢層は35歳以上、既婚、同居家族が5人、居住年数が長いといったような人が多いというところまでしか分かりません。ある意味当然ですよね。振り込め詐欺の電話がかかってくる、平日の午後、まあ、銀行が閉まる前、あまり時間のない時間、そこが多いですね。土日じゃダメですよ、銀行は入ってませんからね。ダメですよって、ダメに、何の合わせをしてるのかよく分かりませんが、平日の午後かかってくる。で、その時に電話を受ける人は誰ですか？そうですよね、家にいらっしゃる人、家にその時間いる人ですね。そうそう、統計的には女性の方が多いし、年配の人の方が多くなるんでしょうね。ですので、振り込み詐欺の被害に遭いやすい人の特徴は何かと言われると、昼間、平日の昼間、家にいる人とまでしか言えないですね。なかなか難しいです。そして、一般電話のある人ですね。ですので、振り込み詐欺の被害者の特徴を挙げてください。どうしても騙されやすいんですかという質問が時々ありますが、いや、なかなかないんですよ、特徴が。むしろ、そういう人でも状況によっては騙されることがあるんじゃないでしょうかという答えをするのであります。先ほどの確定申告の例などがありますね。これは私などでもあるかもしれません。例えばですね、振り込み詐欺ではないですけれども、日頃は電車の通知広告とか中吊りの広告なんかは全く気にしていないで電車に乗っていても、例えば私の身にですね、何か困った病気、治りにくい病気が発生している、そんな診察、診断を受けたんですよ。いや、どうしようと思って帰りの電車に乗っていくと、なんとかの病気がこれで治りましたみたいな記事に目が止まりますね。もしかすると連絡してみようかなと思うかもしれません。つまりこちらの置かれている状況とか、こちらの心理状況も大きく影響する場合がありますね。普段であれば全く見過ごすような報告であっても、こちらの状況が変わっていることで関心を持ってしまうかもしれません。同じことで、振り込め詐欺の電話も普段は全くそんなのを流していたんだけども、ある時に息子さんが家を出て札幌に転勤になった、なかなか苦労してるらしいという電話があり、しばらくそのやり取りはしていない。そこにたまたま電話がかかってきた、息子なんだけどとはならない、さっきの例を使えば太郎なんだけど、今困っててという話になると、あらあらってことになる可能性があるんですね。ですので、一概にそのある人の特性みたいなもので説明をするのは難しいというのが、ここ数年は私たちが調査したりして感じていることです。じゃあどうするの？困りますね。後々考えています。被害者の父母について少し整理しています。これは以前あのクローズアップ現代という番組がありましたね。ここで、被害者の苦悩について取り上げたときにいくつかこう項目として出てきたものです。あ、具体的な、被害者からの声として出てきたものです。読んでいます。自責の念や情けないという気持ちを持っている、電話の音に怯える、電話の音が鳴るたびに記憶が蘇り心臓がドキドキする、被害に遭ったことを息子に打ち明けたところ逆に叱責され以来関係が悪化している。どういう叱責かといえば、
誰とでも打ち解けて話す母親の行動に問題があると責められた。ちょっと想像できますか。誰とでもそんなに気楽に電話で話をするからという、まあ、質疑ですかね。続けます。孤立を深め自殺を考えた。電話がかかってきたときにこうしていればと自分を責め続けるうちに眠れず食欲も失せた。相談できる相手もいない。ずっとその時の状況を繰り返し考えたり悔しさがあったり、あるいはお金が実際なくなるわけですから先の不安が高まりますね。そんなことを考えているうちに、自殺までも考えたというような例もありました。私も直接は接してないですけれども、その堀米先生が原因で自殺に至ったっていう例が数件あるというのは聞いたことがあります。被害を恥と感じ家族や友人にも相談できず家に閉じこもりがちになった。こんな例が報告されていました。